違うわ、放送事故だもんな。えらいアピールしょるな。やりすぎはどうかと思うけど。邪魔なんじゃけど、今は小さい水槽に入った反則ミネットかわいいの場面じゃろ。ほんま何年生きとんかいな。そこまそ完全に引いとるで。あ、そういや金魚。新しい金魚たちをお迎えしてお薬のお水に入ってるけど、そろそろ玄関の水槽に入ってもええんじゃない。1週間ぐらい経ってるんじゃない。徳丸は寂しいかもしれんけど。だからみーちゃん、今金魚がメインでしょ。邪魔せんの。パパさんがサッカー見てるから妨害中。まあそうかも。徳丸おはよう。どうした？元気ないな。かわいい。君は動画をちゃんとわかっとるな。おはような。金魚さん、大きい水槽にお引っ越しだって。よかったな。見せてもらい。お、金魚すくいじゃな。徳丸お魚好きやな。おー、きれいな尾びれ。黄色とオレンジ。ガシガシ。徳丸興味津々。それでー。ママさんちゃんと抱っこしちゃってよ。うるさいな。よかったな、金魚さんたち。おお、もう先住金魚ちゃんたちと仲良しになってるがな。えらいぞ。ランチュウは黒2つ、オレンジ1つと白1つね。かわいいね。あら、かわいいちゃん来たわ。ママさん、もう一回抱っこじゃ。ママさん、キリやないな。にぎやかになったな。わしらみたいにわちゃわちゃしとるわ。徳丸もええ顔しとるわ。ご視聴ありがとうございます。チャンネル